สบายดี ラオスのてっちゃんです。วัสนาです。てっちゃんのラオス語とんでも8分の時間ですよ。ラオス語を習いたい人のためのとんでもないラオス語講座です。http:// てっちゃん .net ラオスラ毎回このウェブサイトに入って勉強してください。ファイルなどが最新のものに更新されています。てっちゃんは海外生活が長くていろいろな外国語に接してきました。それで難易度の表を作ってみました。ヨーロッパの言語はローマ字なので文字は簡単ですが文法はかなり難しいです。その点、東南アジアの言語は文法が簡単です。特にインドネシア語は文字がローマ字で発音がほとんど日本語と同じなので文字と発音の勉強の必要がなく3ヶ月ほどで日常会話ができるようになります。ラオス語はどうかというと文字と発音さえ頑張って勉強すれば簡単だと言えます。文字と発音の勉強に1ヶ月ほどかかりますが、それさえ克服すればインドネシア語と変わりません。合計4ヶ月で日常会話ができるようになります。この講座はとんでも8分ですから信じられないことが起きます。まずは難しいと言われる文字と発音に力を入れて勉強します。ただし毎日3時間、できれば4、5時間は勉強してください。それで4ヶ月です。毎日1時間程度だと1年以上かかります。たったの4ヶ月を頑張る自信のない人はここでやめた方がいいですよ。ラオス語の特徴を簡単に説明します。ラオス語は一つの音節に基本的な意味があります。日本語で言うと漢字一つに意味があるようなものです。例えば、明けましておめでとうございますを金が新年といえば4つの漢字にそれぞれ意味があります。日本語の行く、行かない、行った、行きますのような動詞の活用や英語のチャイルドとチルドレンのように単数形や複数形はありません。そして時制もありません。すなわち名詞も動詞も形容詞も変化しないので、単語を覚えればそのまま使えるのです。品詞という概念に乏しく、ほぼすべての単語が名詞であったり、動詞であったり、形容詞であったりします。それぞれの語の役割は位置関係で決まります。基本的に修飾語は非修飾語の後ろに置かれます。日本語では美しい人ですが、ラオス語では人美しいとなります。日本の侍を侍日本とか、大倉ホテルをホテル大倉とかいうのと同じです。基本文型は主語、述語、目的語でいわゆる SVO の文型です。ラオス語の場合は述語といっても日本語の動詞に加えて形容詞、形容動詞、それに日本人ですや日本人だのですやだなどもすべて述語です。例えば猫が魚を食べるは猫食べる魚。私は頭が痛いは私痛い頭。私は日本人ですは私です日本人となるので英語の文型に近いです。できるや食べたいのたいに相当する助動詞やからまででなどの助詞に相当する前置詞があります。日本語と同じように主語の省かれることが多くあり、日本人にとってラオス語の文法はどちらかというと馴染みやすいです。文字はローマ字ではないので覚えるしかないのですが、日本語のひらがな、カタカナより簡単だと言えます。
日本人にとってラオス語の発音は大きな壁となります。まず、母音の数が多い。2番目に無気音という子音がある。3番目に聞こえない末子音というものがある。4番目に成長があるという4つの壁があります。でも、この講座を使えばそれほど難しくはありません。強いて言えば、難しいのは無気音だけです。騙されたと思って学習してください。ラオス語学習の要点を説明します。まず、ネイティブのラオス語を話そうと思ってはいけません。ネイティブの外国語の学習ができるのは小学生までです。そして、ラオス人にラオス語の文法を聞いても教えてもらえません。ラオス語だからラオス人に聞けばいいと思うでしょうが、ラオス語の教師でもちゃんとラオス語を教えられる人はほとんどいません。日本語の教えられる日本人があまりいないのと同じです。ここで学ぶのはラオス語の日本方言です。というよりてっちゃん方言です。要するに通じるラオス語です。ラオス語の発音をラオス人に教わってはいけません。ラオス人の口の動きをよく見て発音の練習をしなさいという人がいますが、これが根本的に間違っています。口を見ても発音はわかりません。それに何度ラオス人の発音を聞いても発音の仕方はわかりません。日本の俳優がセリフを言うときにあまり口を開けないのと同じで、ラオス人も話すときにあまり口を開きません。それではどうやって通じるラオス語を発音するかというと、日本語の音を使ってラオス人にわかるように発音するのです。ですから、日本語の発音をきっちりしないとダメです。それにはこの講座でマスターするしかありません。その方が早道です。読み書きができるまで文法の学習をしてはいけません。一般的なラオス語の学習ではいきなり「こんにちは」とか「お名前は?」などと会話から学んだり教えたりすることが多いんですが、これは語学学習の最も間違った方法です。もちろん短期でラオスに来るだけでしたらこの方法でいいんですが、ラオスに数年もしくは永住しようという人はまず読み書きの基本をマスターしてください。読み書きを徹底的にマスターして片っ端からラオス語を読んでください。街を歩くとラオス語の看板があふれています。それを読むんです。意味はわからなくても構いません。文字が読めると独学ができるんです。読めないと先生からの口移ししかできませんので、全く進歩しません。前にも言いましたが、ラオス人の発音を真似るのは無理です。自分で文字を読んで発音して、ラオス人に聞いてもらって通じることが大切なんです。わからない言葉があったら、ラオス人に聞いてもいいのですが、それを書いてもらって読むことが大事なんです。文法より語彙、すなわち単語の数を増やす方が大切です。語彙数を増やして簡単な文法を使えば会話ができるようになります。この講座では次の順序で学習を行います。文字と発音では母音、子音、末子音、成長の4つを学習しますが、これが日本人にとって厄介なんです。でも、これが終わればラオス語の学習は終わったようなものです。1ヶ月でマスターしましょう。この後に3ヶ月ほど語彙と文法の学習をしますが、文字と発音がきっちりできてからです。文字と発音の学習の前に、ウェブ上にあるラオス語の文字と発音のファイルをダウンロードしておいてください。次回から本格的な学習に入りますが、心構えはできましたか？
なお、この講座はてっちゃん方言ですので、ビエンチャン方言とは多少異なります。正確なラオス語を目指す人には、この本がおすすめです。最初のとっつきが少し大変ですが、この本で文字と発音からきっちり勉強した方がいいと思います。この講座もかなりの部分でこの本を参考にしています。それではまたお会いしましょう。พบกันไหม